スマートスタジオは北海道を中心に全国に広がる全く新しいフィットネスクラブです。その特徴はパワープレートにより短時間で効果的なエクササイズ、たった20分で60分間の運動と同等の効果が期待できます。次に予約不要で好きな時にいつでも利用できること、シューズにスポーツウェアも必要ありません。気軽にいつでも好きな時に通えます。そして店舗はドラッグストアやショッピングセンターの中にあります。買い物ついでに通いやすく、無理なく運動が続けられます。この新しいスタイルがお客様に選ばれ、わずか数年でスマートスタジオは北海道から全国へと拡大中です。では、職場としてのスマートスタジオの特徴を見てみましょう。まずは、未経験でも活躍できること。スマートスタジオで働くスタッフの実に約7割が業界未経験。アパレル販売員に飲食店や営業マンから転職した人も活躍中です。年齢、性別も関係なく、ブランクのあるママさんも大歓迎です。次に、手厚い研修で成長をサポート。未経験の方にも好評なのが、スマートスタジオの研修。パワープレート公認トレーナーによる研修や、解剖学的知識の座学研修など、業界トップクラスのトレーニングスキルを身につけることが可能です。そして、働きやすさ重視の職場環境。職場となる店舗は、綺麗なショッピングセンターやドラッグストアの中。大型フィットネスと違い、3名から7名のスタッフが協力して働いています。お客様とも距離が近く、家族といるような落ち着いた空気がお店には流れています。それでは、スマートスタジオで働く先輩社員にその魅力を語っていただきましょう。前職の時働いてる時に少し体調を崩すようなことも働きながら少しあったので、そこを踏まえてまず自分の健康管理を第一に優先していきたいなと思って、やっぱりもともと自分が考えてた通りに自分の体のことを考えられるっていうのは、そこはイメージした通りかなと思っていいなと思いますね。とにかくまずは運動指導というよりもコミュニケーションをたくさん取るっていうところから始まったなっていう印象がすごい強くて、一番そこがやりがいだなっていうところも感じましたね。最初の方に自分がトレーニング入らせていただいた方が、すごくトレーニングした後にスッキリしたとか、なんかすごい気持ちよくなったっていうふうにおっしゃっていただけた時は、自分にもできるんだなっていうのをすごい感じたので、すごい嬉しかったですね。研修は手厚くやっていただいてるかなと思いますね。はい、ここができてないとか、もちろん指摘されることもありますけども、何かこうそこができてないからこそどうしていこうかっていうふうに考えて、一緒に考えていける方々が周りにいるので、何かそのネガティブで終わるっていうことがないと思いますね。自分のまずできてないところに気づいた上で、じゃあどうしていこうかっていうところを考えられる環境だと思うので、それこそ未経験の方が不安に思うのは、やったことないので当たり前だと思うんですけど、なんかこういきなりそのすごい熟練のトレーナーさんと同じような目線で、はいどうぞっていう環境ではないので、一つ一つまずは運動指導の前からコミュニケーションを取るところから始めて、そこから一つ一つ他の店舗の先輩方、同じ店舗の先輩方のトレーニングを見たりとか真似したりしながら、一つずつ勉強していけるかなという環境だと思うので、未経験の方はぜひ一度来てみてほしいですね。はい、結婚期に長く働ける会社、現場復帰ができる会社、はい、実際に産休取っている方も何人かいるっていう方に、聞いてたので、そういう点で選んだ。最初は本当に未経験で大丈夫かなっていうのはやっぱ不安があったんですけど、しっかりとしたフォローの整った、研修があったので、不安は少し解消されたかなっていうか、知識の部分を最初にやったりとか、会社そのものの勉強だとか、今現在もたまにやってくださって開催してくださってるんですけど、実技の勉強だったりとかもあるので、すごい幅広い部分で、成長できる機会はいただけてるなって、手厚いと思いますね。正直飲食とかだとやっぱり
かしこまった接客っていうのが大前提にあると思うんですけど、こういう場所だと自由にラフにお客さんに今日いい天気ですねとか今日何食べましたとか、そういうアットホームな感じでいっぱいおしゃべりができるので、そういうのはすごく楽しいかなと思います。しっかりとバックアップがあるんで、もちろん自分で自身での勉強っていうのも大事になるんですけれども、もちろんその職場その店舗にいる先輩だとか、あとはもう慣れないながらでもちょっとずつ経験を積んでいくっていうことが、やっぱ数をこなせるのもここの一つの魅力だと思うので、やって自分で成長していくっていうことができるって安心してやっていただいて大丈夫だと思います。ホテルの専門学校に2年間、フィットネスっていうとやっぱ資格持ってる人とかっていうイメージがあったんですけど、未経験でもいいですとか、他のフィットネスジムとはまた違うこうスタイルというか人気だなと思って、面白いなと思って、そこが一番のきっかけ、応募したきっかけです。がっちりこう運動施設っていう感じでもなく、こう家みたいな、いや私が今ちょうど20歳なので、私から見るとやっぱりお客様は、ね、私の母とか父とか祖母と本当に年代が同じな方がたくさんいるので、もう大家族みたいな感じ。いや働きやすいと思います。最初はやっぱりこう緊張というか不安、たくさん不安に思うことたくさんあると思うんですけど、まず入ってみるとやっぱりこう先輩というか方々からもいろんなことを教えていただけますし、思ったよりこう切り張らなくていいような、もっと気楽にこう入っていけるような、そんな場所だなって、入った時に私自身もそう思ったので、こう自分を出せる職だなって思うので、やっぱりこう転職しようかなとかって考えてる方にはぜひちょっとおすすめしたい場所で思います即答最後にスマートスタジオの創業者、株式会社シェアの佐伯代表をご紹介します。スマートスタジオチェーン本部代表の佐伯です。この度は動画をご覧いただいてありがとうございます。スマートスタジオというのは20分フィットネススマートスタジオという名前になってまして、20分で終わるというのが一つの特徴になってます。これはとにかく始めやすいということ、それとそれよりも大事なこととして、続けやすいお店、フィットネスクラブとして続けやすいお店というところに強くこだわった結果生まれたお店になってます。そのために20分という時間でも大きい結果を得られるように、パワープレートというマシンを導入して、このパワープレートの上でトレーニングをしていただくというのも大きな特徴になったお店です。で、僕たち長年、運動指導をしてきて思っていることが、トレーニングの知識であったりトレーナーの経験というのは当然大事なんですけれども、実はお客様が運動を続ける、フィットネスクラブに通い続けるために大事なことはコミュニケーションですね、もしくはトレーナーがそのお客様の笑顔を見て嬉しくなる気持ちであったり、もっと結果を出してもらいたいって強く思う気持ちですね、こういった部分の方が実は重要なんですね。そういった意味でスマートスタジオにはそのトレーナーとしての知識経験というよりも、そのコミュニケーション能力とかお客様を思う気持ち、ホスピタリティというものを実は同じぐらい重要視してます。結果今現場で活躍されているトレーナーは業界未経験の方々だったりします。そういった方々は持ち前のコミュニケーション能力とかホスピタリティを生かしてスマートスタジオの現場で活躍をしています。でもちろんスマートスタジオにもパーソナルトレーニングエリアっていうのがありますので、そこから自分なりにトレーナーとしての知識経験を積んでいってですね、研修がたくさん社内にありますので、そういったものを活かして経験知識を積んだ結果、パーソナルトレーナーとしてスマートスタジオで活躍すると、そういったキャリアの道も
あります。ぜひ業界未経験の方も活躍できるフィットネスクラブスマートスタジオですね、この動画をご覧いただいた方にお会いできるのを楽しみにしております。よろしくお願いします。